といったところまで参ります。ちょうど我らの頃で言えば名古屋と中心に5番の町割りの一番南側ですが、西は仏閣があったような場所に突入いたし、その頃で、まあ、最後我らは一時を挙げてしまいです。なんでござんの。さあ我らについて歩いてまいるよという勝ちたいこの太田たちはどれぐらいおるかの。おお、さようか、さようか。いや、これさ、去年もあったんだけど、まあ、ついてきてくれるのは大変嬉しいんだが、あの前を聞けずに我らを見てこう手振りながら歩いたので、こけるものがあるな、こけたりすりぶつかってしまうものもあるので、そこは十分と注意してちょうよ。みんなみんな周りを見て速やかに動くように。いやー、今年も馬鹿に乗れてよかったわ。私ギリギリでしたね。ギリギリだった、うん、あの先行に漏れるとこだったな。わし、はいよ、三英傑秀吉どうなんじゃというな。いやいや、そんなことないです。秀吉殿といえばこの実際に名古屋の地の生まれ、この名古屋駅のこちら側は中区と呼ばれ、向こう側は中村区と呼ばれ、太閤殿下が生まれた中村の地の名前をそっくりそのまま区の名前に出した地名です。そうなんやな。いや、素晴らしいことだ。まあ、こういった名古屋駅でもな、太閤口っていうのはあるな。太閤口な、我がな、あのな、死ぬまではな、太閤というのもいいですが、私の最後のくらいだな、太閤というものをつけて太閤口だったり太閤大通りというな、通りの名前になっているということで、まあ、気づいたらみなみな、あ、秀吉様のゆかりの地なんだなと思いながら歩いてきようよ。あ、いや、自慢です。佐藤町自慢でございます。まさに名前は出てます。確かに信長殿の道といえば、いや、申し訳ございません、作りましょう。お、せっかくなんでは、こたびでは、こたびこのフラワーカーが通る道、すべて信長様の道といたすのはどうでございましょうか。はい、じゃあ、あ、ありがとうございます。この現在こちらは太閤殿下何通りですかの、これ何通りなんじゃ。これは桜通り。桜通り、これはどういうことじゃ。が故にここから矢場町に向かう際の道が信長公通りという。あ、どうですか。そうなると、あ、ない、ええの。いやいや、もうわしなんかにはもったいないこと、ではええしな、やらんわ。この町の至る所に残されている道の名前やこれから土の名前というのは、信長殿が治めておられた清須の町をそっくりそのまま実は持ってきたで、今でいうところの長者町やそういったところの、まあ、町の名前は実は信長殿の、まあ、町の名前を持ってきたんです。まだありがたいことじゃん。故にそういったものがなくなってしまってもよろしいですか。まあ足の名前なんだから。なるほど、出てしまったぞ。さあ、ということで信長公ご発展をよろしくお頼み申す。お、参るぞ。いざ出陣。おー、神田の衆第62回名古屋祭り存分に楽しんでいくのじゃ。さあ、遠藤の友達、我